ごめんなさい、お店まだなのよ。あら、キリュウさん、久しぶりだな、ママ。ちょっと内密な話がしたいんだが、場所を貸してもらえないか？そんな水臭いこと言わないで。せっかく久しぶりに来てくれたんですもの。今日は貸し切りってことにしておくわ。すまない。何か飲む？いや、大丈夫だ。そう、じゃあ私は奥にいるから、何かあったら呼んでね。ああ。それじゃあお前の話を聞かせてもらおうか。はい。それじゃあまず森永が描いた絵について説明しましょう。今更説明するまでもないことかもしれませんが、現在東城会と近江連合は全面抗争の危機を迎えています。大吾から聞いた。五分の杯を交わしていた近江連合の七代目が病気で余命いくばくもないと。ええ、七代目が亡くなってしまえば東西で戦争が起こるのはほぼ確実です。それで東城会は焦って福岡、札幌、名古屋の極道組織を味方につけようと、幹部陣が各地へ飛ぶことになりました。名古屋には若頭補佐の安住、札幌には真島さん、そして福岡には堂島会長が。そして大吾は福岡で行方不明となった。会長代行となった青山、それに森永の裏切りによってな。そうです。当初の計画では堂島会長は山笠組の斑目と共に殺されるはずでした。しかし計画は失敗。堂島会長と斑目を取り逃した青山さんは勝手に計画を変更しようとしたんです。計画の変更？ええ、青山さんは堂島会長がいない隙に東城会を乗っ取ろうとしたんですよ。しかし青山さん、それに森永の本当の使命は東城会を奪うことではなかった。むしろその逆、東城会を売ることだったんです。売る？まさかその相手ってのは？そう、近江連合です。青山、森永は最初から近江連合に買収された人間だったんです。そんなことが。彼らの目的は2つ。1つは堂島会長に真島さんら現東城会幹部の暗殺、そしてもう一つは俺か。ええ、あなたや西島さんといった今組織から離れてる人間を監視し東京に連れ戻すことにありました。理由は一つ、あなたたちを東京に集めて殺すためです。どうしてそんな回りくどいことを？殺す必要があるならわざわざ東京に集める必要などないはずだが。東京じゃなきゃダメなんですよ。近江連合にとって東城会は二人の伝説の極道とイコールなんです。堂島の竜と呼ばれた桐生一馬、それに18人殺しの極道冴島大河、その二人の首を取ってこそ手に入れられる大門なんです。つまり近江は俺たち二人を東京で殺すことで東城会を名実ともに手に入れるつもりだと。はい、近江の狙いは神室町の島だけじゃありません。3万人と言われる東城会の兵隊全てを手に入れたい。無傷のままでね。そのためには全面戦争を避け最も効率のいい方法で手に入れる。あなたたちはそのためのキーマンだということです。ということは西島もすでに東京に向かっているということなのか？おそらくは。刑務所から連れ出すところまでは私もご一緒できたんですが。西島とお前の関係は？随分奴のことを知ったような口ぶりだが。ええ、一緒に脱獄しました。もちろん私はそうするように仕向けた側の人間なんですが。そういうことか。私は青山、森永と同じ立場、近江の指示に従って動いている人間です。
私の役目は西島さんを脱獄させ真島さんの死を追うように仕向けることでした。結果西島さんは脱獄、計画通りにことは運んでいたんですが、途中いろいろあって俺は西島に心を動かされたってところか。その通りです。俺は西島さんに惚れてしまった。だから今こうしてあなたに全てを打ち明けているということです。それでこの事件の黒幕は誰なんだ。近江連合といっても若頭の渡瀬はそんなことを知ってるような態度には見えなかったが、それを説明するには近江側の事情も説明する必要があるでしょう。跡目争いのことか。そこまで知っていましたか。そうです、七代目の既得が伝えられてからというもの、近江連合内では3つの二次団体による跡目争いが激化していたんです。大阪北を拠点に組内最大の武闘派集団を組織する若頭渡瀬組組長渡瀬勝、兵庫に地盤を持ち七代目の信頼も厚かった若頭補佐高知組組長高知宏、そして大阪の南で参拝処理などで巨万の富を築き上げた本家本部長大阪工業の会長勝谷直樹、その中でも最も跡目に近い人物として見られていたのが若頭の渡瀬勝です。だが渡瀬はこんな狡猾な絵を描くような男じゃない。それに高志という男も確か名古屋で死んだはず。となると残りは一人。ええ、今回一連の騒動、私青山森永を使ってこの絵図を描いていたのは。どうした、感慨深そうだな。ちょっと待っとけて、ずいぶん長い用事やったんやな。悪い悪い、ちょっと組織内でごたごたがあってね。まあいわゆる内輪揉めってやつだ。府警内部でか。まあな、長いこと事件追いかけてると途中で青臭いこと言って抜けたがるやつが一人や二人必ず出てくる。その後始末さ、夢がどうだのこうだの、いい大人だっていうのにバカバカしい。俺が逃げ出したらどないするつもりだったんや。まあそん時はそん時、警視庁に頭下げてローラー作戦でもかけりゃ済む話さ。分かっとらんようやな、この町の深さが。一度地下に潜ったら最後、警察がいくら探しても見つけられん場所もあるんやで。神室町地下街逃げ水道、それにこの下にある西の河原のことだろう。お前の逃げそうな場所ぐらい分かってる。あんまりなめるな警察を。で俺は何したらいいんや。警察の代わりに森永を探してもらう。森永を。ああ、福岡での事件後森永が東京に帰ってきたところまでは府警の方でも足取りをつかんだ。だがその後の消息がわからない。東上会本部には戻ってへんのか。ええ、一応会長代行だった青山に手をかけたんだ。今の森永が東上会に戻れるはずもない。そしたら森永はどこに。だからそれを探すのがお前の役目だ。奴がこの町に潜伏しているのは間違いない。だが東上会からも命を狙われる男が潜伏する先といえば地下っちゅうことか。ああ、おそらく森永は地下に潜伏し、
事件の黒幕に接触する機会を伺ってるはずだ。今警察の人間が地下に潜れば、森永が警戒して再びどっかへ姿を隠す可能性もある。だからお前に探ってほしいんだ。知り合いか。今の車に乗っていた男、近江連合の大物だ。近江やと？それにしては堅気みたいな身なりしとったな。勝谷直樹、45歳、元役者で今は大阪にある大阪芸能という芸能事務所の社長をやってる男だ。だがその裏で現役の近江連合の直参、大阪工業の会長という顔も持ってる。容姿端麗で紳士的、世間的には青年実業家として名は知れているがな、今近江連合で最も八代目の座に近いと言われる男だよ。勝也か。どっかで聞いたことあるような名前やな。知ってるのか。いや、せやけどなんで近江の男がカムロ町に。さあな、奴は表の顔がある分自由に各地動くことができる。表の家業の用事なら何の問題もないんだが、一応調べておく必要がありそうだな。どうする？俺は森永と勝也、どっちを追えばええんや。勝也のことは俺が調べる。お前は予定通り森永を追ってくれ。分かった。明日またこちらから連絡する。それじゃ。ちょっと遅れそうだわ。